仲間との冒険、喜びも悔しさも全て君の物語だろう。未知の敵に挑む闘志を燃やして歪む時空超えるライバル。 Sorry now STDH2 ユニバースミッション2ビッグバンミッション2ウルトラドミッション Are you ready? 新しい時代始めよう。スーパードラゴンボールヒーローズ気づいた伝説を俺の少年よ。スーパードラゴンボールヒーロー立ち上がれサギンが一ヒーロー。時空を超えた結束、悪を打ち砕く正義の拳。そんなまだ上があるんか。素晴らしい。これが暗黒因子の真の力か。まさかここまで。貴様から行くか。相変わらず生意気な種族だ。今度こそ根絶やしにしてあげるよ。よくもそんな。まったく嫌な野郎だぜ。ビードロちゃんコテンパにしてやろうぜ。そうねダーリン、またあれをやるわよ。よし行くぜ。早期弾。ヤムさん、私たち戦いの相性もぴったりね。おおグラスホーミング。私たちこの戦いが終わったら結婚しましょうね。あと何発持つかな。小賢しい。情けないぞカカロット。すまねベジータ。ベジータ、これしかない。アイオス先輩、アイオス先輩、無理は承知でお願いします。少しだけでいい。奴の気を引きつけてください。私に作戦があります。遊んでやるか。
まだそんな力が残っていたか。孫悟空、ベジータ、聞いて。次は貴様だ、トランクス。先行。ごはんさん。トランクス、すまなかった。自らの弱さへの怒り、守るべき真実の歴史、そして消えゆく多くの時空。俺は迷っていたんだな。絶望から立ち直れないままに。虫がいいのは承知の上だ。だけど今はただもう一度君を守らせてほしい。この力でもう一度。水臭いじゃないですか、ごはんさん。俺だって今度こそあなたを守りたいんです。共に戦いましょう。トランクス。ああ。時空の方向操作か。本気を出せよ、アイオス。バラバラに刻んでやる。立てよドミグラ、お前は俺がぶっ飛ばす。お前の悪事もここまでだドミグラ。だけどここまで追い詰められてるのにまだ諦めていねえみてえだな。次回スーパードラゴンボールヒーローズ最強対最強、限界を超えた力を解き放て。絶対見てくれよな。